はいどうもー、りょうへいでーす。皆さんこんにちは、八王子レクスタリティネガシラです。お願いします。お願いします。今日なんですけれども、はい、以前ちょっと動画で紹介した水野のグローバルエリートの坂本選手モデルをちょっと動画でも言ったんですけど、買ってるのであのこれあれですよ、モンタナさんで買ったわけじゃないですけど、まあまあまあ、モンタナさんにありますからね、まだ、はい、モンタナさんで買ったんじゃなくて、あの僕が普通に個人的にあの違うスポーツ用品店で購入させてもらった限定モデル、坂本選手モデルです。はい、肩もついてるので、はい、あの動画だとちょっとまだ肩もついてないグローブだったので、実際ついたらどんなもんかっていうちょっといろいろ聞いていけたらなと思って、はい、ちょっと紹介からのキャッチボールノックして使用感等をいろいろと教えてもらえればと思います。はい、まず、はい、僕もちょっと動画ではもう言ってはいるんですけれども、再度坂本選手モデルの特徴なんだかを紹介してもらったんです。はい、わかりました。で、坂本選手モデル特徴はやっぱりもうつかみ取り、もうこうつかむ感じのグローブっていうのと、あとはここに D リンクっていうここの補給面に補強がこう入ってるのがまあ特徴、まあ、よくスラッガーさんとかで、そうですね、見るようなのが入ってます。で、僕が自分のグローブの使い方として順巻きじゃなくて逆巻きが好きなので、これはちょっとあのごめんなさい、もう先に逆巻きに変えちゃってます、はい、なんですけどグローブはしっかり開くようにして閉じるようにもして、まあ掴みやすくはもう片付けはできてるので、まあ、スチームで1回入れただけなんですけど、はい、だいぶいい感じに型はできてるかなと思います。はい、軽くキャッチボールして使用感的な意味で、ああ、はい、いろいろと聞いていきたいなと思います。はい、それではやってまいります。はい、じゃあ実際に使っていきたいと思います。はい、お願いします。お願いします。うわ、新年一発目ですそうです。そもそもいや、秋山キャッチボールですね。秋山キャッチボールですよ。何が今年の野球の目標は、今年の目標、じゃあトリプルスリークの目標かな絶対無理です。3盗塁はいけるじゃないか。どうですか、まず簡単な使用感とか。そうですね、やっぱ軽いのでこうしっかり掴めるのもそうなんですけど、守備してでも多分取りやすいなっていう印象がまずあります、ね。まあ、あとはポケットがまあしっかりもう形はできてるので、ここにちゃんとボールが入ってくるようになってますね。はい、どんどん広めてもらって、あれグラブオタクは自称で語ってるんで、そういいっすね。そうっすね、まあ、皮を前よりも全然皮も良かったし、ポケットはどっちかちょっと下目にこれは作ってるんで、僕の場合ポケットはこの辺でこれは作ってます。ここで本来取る人もいるし、ここで取る人もいると思うんですけど、僕はこの結構真ん中でこう掴む感じで、翔平さんの番です
ということで、やってまいりましたが、はい、その今まで多分キャッチボールとかノックとかってあんまり使ってこなかったグローブ。そうですね。実際使ってみてどうでした？いや、やっぱね、軽いっていうのがめちゃめちゃいいですね。ただそのまあどうしても懸念点っていうのはちょっとあったなっていうのは印象があって、はい、まあ片付けというのはあるんですけど、はい、あのやっぱちょっと逆に軽すぎてちょっと打球負けはちょっとするかなっていうのは今ノック受けててありました、はいはいはい、ただぶっちゃけで言うとめちゃめちゃいいです、うんうん、あのやっぱこの軽さっていうのとこの坂本選手のモデルでやっぱこの補給面が結構広いっていうのも特徴ですし、まあ、似たようなグローブでまあ Z はこの僕のグローブも肩とか大きさほぼほぼ一緒なんですよ、はい、で、まあウェブも一緒なんですけど肩の付け方とか閉じ方次第でこんなにポケットが違うんで、そうですね、まあどこかに当たれば収まってくる、グローブにはポケットには当たりやすいなっていうのを僕も使ってては感じました。めっちゃいいっすよね、はい、まあ、ただちょっと本当に握るの申し訳なかったんで、いやいや全然全然あんまり握らなかったんですけど、あとはちょっとシンプルにノックが下手ですいませんって感じです。すいません、本当にすいません。今日はグローブの紹介ということでそこはあの多めに見ていただいて、ね、お願いいたします。カットされてると思うんですけどだいぶ2人やらかしてます、ね、いや本当にめちゃめちゃエラーしてますからね、はい、はい、まあそこはちょっと頑張りましょう、はい、まあ、ただ本当に映えるグローブでもあって、はい、で軽い面もまあこれは逆巻きにしてるので面も広くなってる、逆に普通のままだとこういった閉じ方も使えるっていう、まあ、変幻自在なグローブ、オーソドックスだからこそ変幻自在なグローブだなっていうのは僕もすごい感じたので、はい、興味ある方はぜひ、はい、ご購入検討されてみてはいかがでしょうか。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。バイバイ。皆さんに特に学生さん向けにプチプレゼント企画、マジいつの間に、まあさらっと話してだってよ、だってよ、みんな、あの僕もボーイズの取材とか行ってバッティングしてたんですけど、竹だ竹、右手握力だけだれぐらいしびれちゃったんで、まあ、そういう下手なだけ、下手なだけ、痛いもん痛いですね、下手なだけ、高校の時からやっぱり痛かったんで、ずっとそんな方々にこちらをプレゼントいたします。何これ、何これ、あの衝撃球種です。ああ僕もなんか高校の時に他のメーカーので、まあ、タクバットだったり冬の練習で使ってたんですよ。親指につけてやるとあの衝撃が少しは吸収されるという。マジで、プロ野球選手なんかも吉田正尚選手がつけてたかな。え、あ、この間スポーツ王で石橋さんがつけてました、はい、そういったあの竹バット使ったりだとか、まあ、金属でも痛いときは痛いので、こちらを学生さんかな2名の方にプレゼントしたいと思います。これ色的に黒だから使えるんですよね、学生でも。そうです。なんで、まあ、もちろん試合だとちょっと違和感あるなっていうんだったら練習でどんどん打つときに使っていただいてもといったようなところで、まあ、学生さん2名にプレゼントさせていただきます。すごい、良平からの初プレゼント。まあちょっとまだプチなんです。でもね、金額じゃないから。まあそうですね、うん、気持ちだからぜひちょっとまあそのうちでけえの待っとけって感じ。いや、良平の家にあるグローブでいい。あ、そうっすね。なんか1個ぐらい、1個ぐらい見つかる。自分でかい方だと思うんだけど、うん、でもまあそれもまあ一応企画してるもんね。まあまあまあ、何かっていうのはまだ発表してないですけど、はい、全然どっかで暴れてやろうかなとは思ってるので、応募方法がチャンネル登録と僕のインスタの、これあげるので、インスタの投稿ね、にこれ関係の投稿するから、はい、そのコメント、ここにコメント、はい、で期間はまあ気まぐれで気まぐれって分かりづらで、また動画で発表と、はい、まあそのインスタでもまあそうです、ね、発表ね、当選者この方ですと、はい、本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。はい。プリントするグローブはこれプラスこちら。見ました。はい。これ、はい。Z プロステの源田選手モデルのこのバスケットウェブのグローブ軟式用です。基本的にチャンネル登録と、はい、僕らのインスタフォローは必須ということで、翔平 TV の、チャンネル登録者が8000人突破したプラスモンダナさんの、インスタを貼ってますので、フォロワー数が3000人突破したらプレゼント企画を開始と。プレゼント企画のお知らせです。チャンネル登録8000人達成で、源田モデル軟式内野手用をプレゼント。熱いコメントをしてください。8000人達成次第、抽選開始、たくさんのご応募をお待ちしております。そして、翔平 TV イベントも開催しておりますので、こちらもチェックしてみてください。翔平 TV にやってほしい企画があれば、ぜひともコメントをよろしくお願いします。それでは、ありがとうございました。本日の動画は以上になります。チャンネル登録、コメント、高評価、よろしくお願いします。それでは、翔平 TV T シャツ販売、走れ大井チャンネル、大井くんの T シャツも販売しております。モンタナスポーツのリンクから飛べますので、ぜひともチェックしてみてください。皆様、チャンネル登録はお済みでしょうか？チャンネル登録1万人まであとちょっと。
頑張っていきますので、皆さん応援の方よろしくお願いします。それではありがとうございました。